物事が順調に進んでいる時ほど、実は隠れた危険が存在します。本シリーズ全3回の最終話として、今回は長期的なキャリアを生き抜くためのいわば守りの哲学について、複数のビジネス書要約から要点を抽出して解説します。この解説では、プロとして強固なマインドセットを築くための4つの要点、見抜く技術、リスクの選択、仕事の誇り、そして最初の一歩について順に見ていきます。これらのスキルがなぜ現代のプロフェッショナルにとって不可欠なのか、これから解き明かしていきます。最初のポイントは見抜く技術についてです。これはプロフェッショナルのキャリアにおける偽物を見抜くためのスキル、つまり目利きの技術です。ここでは真贋が問われる骨董の世界からその心構えを学びます。ここで重要なのが目利きという概念です。これは経験によって培われた本物と偽物を瞬時に見分ける専門的な能力を指します。骨董商の世界だけでなく、ビジネスにおいて欺瞞に満ちた機械や悪質な助言を見抜くために不可欠な防御的なスキルと言えます。鑑定家の中島誠之助氏によれば、プロを騙す手口には典型的な型があります。まず第一段階として餌が投げ込まれます。これは信頼を得るために最初に小さくても本物の利益を提供し、相手の警戒心を解くためのものです。そして第二段階が罠です。築き上げた信頼を逆手に取り、より大きな、しかし偽物の儲け話を持ちかけ、相手を陥れるのです。中島氏はこう警告します。先生と呼ばれる人ほど気をつけた方がいい。これはつまり、肩書きや権威を盲信するのではなく、自分自身の判断力、すなわち目利きを養うことが何より重要だということです。次に2つ目のポイントはリスクの選択です。ここではキャリアを前進させるために、いわゆるドルをいかに賢く選んで被るか、その戦略的なドルの被り方について見ていきましょう。泥を被る。これは文字通り泥を自分から浴びることを意味しますが、ビジネスの文脈では他人が避けるような困難で厄介な仕事、つまり面倒事を自ら引き受けることを指します。これは単なる自己犠牲ではなく、信頼を勝ち取りキャリアを前進させるための戦略的な行動となり得ます。しかしコラムニストの尾藤克之氏は、全ての泥が同じではないと指摘します。キャリアの糧となる有益な泥、例えば苦戦していても注目度の高いプロジェクトの引き継ぎのようなものと、あなたをスケープゴートにするために用意された破滅的な泥、この2つを正確に見極めることが極めて重要になります。戦略的に良い泥を被ることには明確な見返りがあります。まず経営層からあいつは頼りになるという大きな信頼を得ることができます。その結果、困難な状況からでも成果を出せる人物だと評価され、同僚からの深い信頼も勝ち取ることができるのです。これらはすべて自身のキャリアを切り開くための重要な布石となります。では、どうやって良い泥か悪い泥かを見極めるのか。尾藤氏は客観的視点を保つことが鍵だと言います。そのための簡単な訓練法として、自分がその決断を下している場面を、まるでビデオ映像を見るかのように、第三者の視点から冷静に観察することを推奨しています。3つ目のポイントは仕事の誇りについてです。これまで見てきた見抜く力と、あえてリスクを取る覚悟、これらを支える長期的な成功の原動力は一体どこにあるのでしょうか。骨董の世界には古くから目利き儲からずという言葉があります。これはつまり、最も技術があり誠実なプロフェッショナルが必ずしも短期的に最も大きな利益を上げるわけではないという厳しい現実を示唆しています。利益だけを追い求めていては真のプロにはなれないということです。誠実さや本物を見抜く目が必ずしも短期的な利益につながらない。それでもなお真のプロフェッショナルを困難な道へと突き動かすものは一体何なのでしょうか。これは孤独の目利きの道、そして自ら泥をかぶる困難さにも通じる本質的な問いです。その答えのヒントはサッカー指導者イビツァ・オシムの哲学にあります。彼は、家を建てるのは難しいが崩すのは一瞬だ。しかし作り上げることの方がいい人生でしょうと語りました。つまり真の充足感は安易な道や他者を破壊することではなく、困難であっても価値あるものを創造し改善していくプロセスそのものにあるのです。そしてその困難な創造の末に得られる最高の報酬こそ、
中島清之助氏が父の背中から学んだというこの一言に集約されます。いい仕事だね。これは他者からの評価や金銭的な見返りを超えた自身の仕事に対する深い内面的な満足感、すなわちプロフェッショナルの誇りそのものなのです。それでは最後にまとめとして、プロの防御術を実践に移すための最初の一歩について解説します。プロとして長期的に生き抜くための防御術、その柱は3つです。第一に欺瞞を見抜く判断力、つまり見切りを養うこと。第2にキャリアを高める挑戦、良い泥を戦略的に選ぶこと。そして第3に仕事の質そのものに動機を見出す誇りを持つことです。では、明日からできる最初のアクションステップです。今週、あなたの仕事の中から良い泥、つまり困難ではあるが戦略的な機会となりうる課題を一つだけ特定してみてください。まだ引き受ける必要はありません。まずはそれを客観的に分析し、見抜く目を養う練習から始めてみましょう。これで全3回にわたってお届けしてきたプロの生存戦略シリーズは完結です。今後も多忙なビジネスパーソン向けにこのような実践的な知識を凝縮したビジネス書の要約解説をお届けしていきます。継続的な学習のためにぜひチャンネル登録をお願いします。